試合前インタビュー始めたいと思います。はい、お願いします。まずはオフィシャルから質問です。現在の心境はいかがでしょうか？いや、腹減ったですね。知ってました？あのこれね、あの俺ピーマンって苦手やったんですよ。でもね、これね、ピーマンちゃんと料理したらね、めっちゃうまいんですよ、これ。こう。それはどなたかに作って。これ可愛い女の子にね。あ、うん。これは女の子に作って、男が作った料理よく食えへんですよ。まず後でこれ食べてください、これ。ピーマン料理。はい。ありがとうございます。今回、キックでの試合っていうのは、コージ選手とエアマン選手の試合、1試合のみになってしまったんですけども、はい、今回他の試合が MMA、あとはエキシビションもあるんですけども、そんな中で、キックの試合、どんなような試合を見せたいと思ってますか？MMA すごいじゃないですか。盛り上がっとってね。だからやっぱ、立ち技もね、負けてられへんなっていうふうに思いますし、まあ誰が何をごちゃごちゃ言おうとね、この大晦日が一番目立つ舞台でリングに上がるのは俺とピーマン君なんでね、あの俺ら二人が盛り上げな、どうしようもないんでね、そこはもうしっかりやってやろうと思ってますし、うん、やる気満々ですよ。 MMA に負けとったらあかんなと思ってます。ではすごい派手な試合を期待していい？いや、派手な試合すればあかんですね。ありがとうございます。そんな対戦相手のヤーマン選手の印象を改めて教えていただけますか？印象はまあ緑。いやいや、ピーマンの印象じゃなくて、ああピーマンの印象じゃなくて、いや、すごいあの頑張ってる子やと思いますし、今年のねキックボクシング界で一番頑張ったんちゃうかなとも思いますし、でもまあなんていうんですかね、自分もすごいこう何もないところから始まって11年かなかけてやっと K1 のね大きな舞台に上がることができて、でそこから来陣でも来たんで、まあすげえ時間がかかってるんで、まあそういうところでは成り上がりっていうところはまあまあそういうのを目指して頑張ってやるんやなって言って共感するところもあったんで、うん、まあ嫌いじゃないですよ。どんな試合展開になるとご自身に予想しますか？いやー、面白い試合になるんじゃないですか。でも完封したいなと思ってますけどね。まあ彼は俺は頑張ってるなと思ったし、うん、だから俺とやれば盛り上がるなと思ったけど、やっぱりまあまだまだね、もう人間的にも格も器も違うと思うんで、それを見せてやろうかなと思ってますけどね。ありがとうございます。オフィシャルからは以上になります。はい。その他ご質問ある方いらっしゃいましたら、媒体名とお名前とご質問をお願いいたします。はい、それでは合格松山さん、お願いします。はい、よろしくお願いします。お願いします。ピーマンの味付けは何だったんでしょうか？ピーマンの味付け、これね、なんかね、鶏入っとるんですよ、中に。めちゃくちゃうまいですよ。もしあれやったら今度食べてください。美味しくいただくと、はい、打ち合うようでいてこうディフェンスも巧みなところがあるじゃないですか。そうなんです。ああいう、こう選手に対して前線では、はい、コージ選手はセコンドから打ち合うなと言われても打ち合ってしまいました。はいはいはい、そういう中で、はいはい、今回ヤマン選手相手に、はい、どんな打ち合いで完封したいというふうに考えています。まあ、今までの試合見てくださったら分かると思うんですけど、まあ、誰とでも打ち合いしてきましたし、まあ、別になんかなるようになるんじゃないですか。でも今はね、飯田さんっていうねボクシングトレーナーもついていただいて、初めて格闘技が楽しくなって、はい、すごい向上してる自分が感じれてるので、まあ、それを見せれたらなと思いますし、まあなんか選手としてというよりはもうここまでやってきたことを全て見せたいですし、俺さっきから何遍も言ってますけども、器が違うんで、はい、それを見せてやろうかなと思ってますね。なるほど。その器の違うコーチ選手にちょっとお伺いしたいんですけど、はい、コーチ選手も実現を願っていたタケル選手と天心選手の試合が決まりました。はいはい、その試合が決まったことと、あとそのメガイベントにできればご自身もという気持ちもありますか？なんか俺はなんか彼らには素直に おめでとうって言いたいですし、はい、彼らがのね試合が組まれるまでは
選手一選手がねこう行動したらいいと思ってたんですよ、格闘技が盛り上がるように。でもそれが実際ね実現されて、まあそれになんか他の選手たちは実現するまではピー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 外で言ってて、で決まった瞬間何もせずね、で決まった瞬間にみんなで乗っかってるから、なんかあんまり俺はいけてないなと思ってて、俺はもうそれに関しては素直におめでとうしか言うことないですし、まあ彼らはすごいなと、うん、実現したなすごいなと思って見てますけど、だからそれ以上は別に今は何も考えてないですね。わかりました、ありがとうございます、はい、ありがとうございます。その他ご質問ある方いらっしゃいますでしょうか。はい、次はインファイト安藤さんお願いします。あ、インファイトの安藤と申します。はい、お願いします。先ほどちょっとお話の中でそのチームワンでの練習とその、はい、キックボクサーとして成長にこう大きな成長を感じていると、でそれをこう試合に出したいというふうにおっしゃってましたが、特にどの部分を出したいと見てもらいたいと思いますか。まあ全部ですけど、まあ、パンチ技術ですからね、むちゃくちゃ上がりましたし、誰やろ、K1 で浦部君と広隆君とやった時以来の自分が成長してるなと思えたので、もう何年ぶりかな、それまではねもう気持ちだけで戦ってきたんですけど、まあ初めてこう向上してるなと32歳にして思えてるので、まあそういうところを見せていきたいなと思ってますけどね。そのあたりの向上のそのとこっていうのはその新しい技術を知ったということですか。そうようこれで戦ってきたなと思って、俺だって初めて飯田さんに見てもらった時、お前は格闘技初めて3日かって言われたんで、まあそれぐらいのスキルでよく俺はここまで戦ってきたなと、まあ、逆に自信になりましたよね。その井山選手との打ち合いの中で、そのボクシングでボクシング技術でフィニッシュするみたいなシーンもファンは期待していいんでしょうか。いや、もちろん期待してください。蹴りの部分に関してはどうですか。まあ、蹴りもね、まあ元々蹴れるんで、まあ、もちろん蹴っていきますよ。なるほど。あと今回は正人さんからの何か戦術的なアドバイスとか。そうですね、正人さんにはすごいこういろんなことを教えていただいて、うん、まあアドバイスいただいてますね。まあしっかり勝って大晦日一緒に過ごそうと言っていただいてるんで、まあしっかり勝って行こうかなと思ってますけど。一緒に過ごそうというのはなんかどこか出かけられるってことですか。まあなんかいつも正人さんが大晦日泳いでるみたいなんで、ちょっとその泳ぎに行こうかなと。ああ、そうなんですね。はい。ああ、そうなんですね。これはあれですか、沖縄とかそういう。いやいや、なんかあるらしいです、マスターさんが。なんかもし負けたら、もし負けたら海泳げって言われて、修行のために泳げって言われて、勝ったら楽しく飲もうぜって言っていただいてるんで、はい。だから泳ぎに行ったらダメですね。飲もうと思ってます。はい。そうですね、ぜひ。お酒に溺れないようにって感じですかね。いやもうそうですね。うまいこと言ったように。すいません。はい。ちょっと最後なんですけど、はい、試合なんですが、その大晦日で勝利した後、来年そのこのライジンで何を目標としてますか。いやもちろんその立ち技をね、やっぱ最高峰の舞台で立ち技を盛り上げれるように頑張りたいですし、うん、それが自分の目標ですし、去年ね、しょうもないトーナメントしてもたんで。ああいうのもね、いい形でまた開けて、いい結果出せたらいいなと思ってますし、まあほんまに、ライジンでキックボクシングが消えかけなのでね、それをしっかり、盛り上げるために、俺はまだ頑張らなあかんなと思ってますし、やる気満々ですね。わかりました。ありがとうございました。はい。